はいどうも皆様こんにちは、岩本ファーム TV です。北海道北斗市よりお送りいたします。本日もどうぞよろしくお願いいたします。今回なんですけども、こちら後ろバックがね、あの緑で気持ちいいでしょ。ハウスの中でね撮影しようと思ったんですけど、これねテイク5くらい、もうハウスの中暑すぎて、このカメラ GoPro なんですけども、高熱すぎてすぐ電源落ちるっていうね、そういう事態に陥っております。なので撮ってもね10分撮れないくらいが限界だったんで、今ちょっとね外で撮ってるんですけども、今日はね、まあ、これ今撮ってるのが8月の19日なんですけども、もう過ぎればね、もうぼちぼち9月で気温が低くなってきます。それでも今日はね30度あるんですけど、北海道ってねもう一気に寒くなるんですよ。なので、これからの時期にね多くなってくるトマトの劣化ですね、劣化、これについて皆様方の方にお伝えして共有してね、なぜ劣化が起きるのか、劣化が起きる原因ですね、それから対策ということで皆様方と情報を共有して、まあ劣化についてですねちょっとね詳しく説明していこうかなと思っております。やはりですね、これからのシーズン9月になってくるとトマトは劣化しやすいんですが、ちゃんとしたトマトができればすごくね売り上げが上がるシーズンなんですよ。なので、やはりですねそのあたりですねしっかりと対策しておかないと売り上げが減ってしまう。そしてせっかく儲かる時期なんですからね、やっぱり儲かっていかないと我々トマト農家も今後の営農にね影響してきますんで、そういったことを意識していかなきゃいけないということで、まあ劣化にはねかなりねシビアになってます。まあもちろんね品種もありますし、やり方っていうのもあるんで、一概にねこうそれがそうですよっていうのはねちょっと言えない部分なんですけども、まあ大概ね劣化というのは同じような仕組みでなりますので、覚えていただければよろしいかなと思いますんで、一つお付き合いください。最後まで、ね、見ていただければ詳しくなれると思います。そして、分かりやすく簡単に今回もね説明していきたいなと思いますんで、どうぞ最後までお付き合いください。それではやってみましょう。本日もどうぞよろしくお願いいたします。行ってみましょう。はい、ではねちょっとねトマトね少しずつ見ててみましょう。こういう感じでねちょっと日陰にね来るくらいで隠れてないと本当に暑い。ハウスの中今日も暑いな。今日昨日より暑いかな。昨日ほら朝日見ながらね皆様方の方に Vlog ってことでねラジオ形式のやつをお送りしたんですけども、あの日よりね今日の方が暑いかな。ちょっとねやっててみましょう。劣化が起きる原因なんですけども、大きく分けて3種類ですねあります。まず一つは水分吸収過剰ですね、これが一つ。それから二つ目に、まあ、コルク化って言われる部分ですね、コルク層ができる劣化。それから早期白熟って言いまして、白熟期におけるそれの劣化ということであります。そちらの方をですね解説していきたいなと思います。まず一つ目ですね、水分過剰劣化。これはですね皆様方、まあ、6月ぐらいからで、ね、取り始める方多いかなと思うんですけども、5月とかね取り始める方多いと思うんですけども、ずっと水やってなくて一気にね水吸収した場合、これは水分吸収過剰で、皮の方が破けてしまうというようなことがでね、起こるような、ものになります。と今回コルク層ですね、まずコルク層というのはどういうもんかっていう話なんですけども、あこれちょっと見えてきてますね。これコルク層っていうのはこう額から出てくるこの茶色い部分見えますかね、これね、これがコルク層って言われる部分なんですよ。これからできてくると、これが劣化につながってくるんです。これができてると劣化しやすい、トマトになってきます。じゃあまずねこのコルク層が起きる原因というのは何ぞやって話なんですけども、今の時期ですね7月の後半から8月ですよね今ねぐらい、この時期が一番暑いじゃないですか。そういう時に、日中の気温が最高気温が28度以上、それから、最低気温夜温ですね、これが22度以上、この日が続いてくると木の方っていうのが軟弱徒長って言いまして、木の成長スピードがすごく速くなってきます。ギューンってね木の成長が速くなって、その木の成長の速さに栄養が追いつかない状態なんですよ。この木のこう伸びてきますよね、木の成長があって、本来であればその木の成長とともにこの実ですよね、こういう実であったりだとか、それから花芽、こちらの方に栄養を送らなきゃいけない、大事な役目であるんですけども、その気温が高い時期で、昼夜の気温差が少ない時ですと軟弱徒長っていうのが起きます。そうすると栄養不足に陥って、この花芽ですね、この花芽、花芽の栄養が少なくなっちゃ う形で、弱小つぼみであったり単形つぼみっていう部類になってくるんですよ。そういったつぼみが受粉して大きくなってきますと、コルク層というのがね大きなトマトができやすい、という風になります。これもね品種によってやっぱりねできやすいものとできづらいものがあるんですけども、このコルク層というのができる条件っていうのを踏まえた上で、やっていかなきゃいけないですね。昼夜の気温差が
ない、そういうような状況です。まあ、私たちの場合であれば、昼夜の気温が差が少ないのはやはり、7月は長雨続いて曇天ですよね。日中と夜の気温差が少ない、日中も寒かったし夜はそこまで寒くないね、気温がずっと一定だったんですよね。そういった時にやっぱりね、徒長が起きてしまう。そんな形で、つぼみが小さくなって、そこについた実っていうのがコルク層を形成してしまう。そうするとどうしてもね、まあ、割れやすい実ができてしまうよということなんですよね。これがコルク層から来る劣化ということになります。そして2つ目、早期白熟化ですね。白熟期における劣化ということになります。これについてはなんですけども、トマトは、まあ、3つのステージにこの3個は分かれます。まず緑熟期って言って、この緑色の状態、緑熟期で、次にこういった白くなってくる白熟期っていうのができます。ね、これちょっと早いです。これが白熟期が早期白熟期、これまさにそうですね。こっちよりもこっちの方が白くなっちゃって、こっちの方が、直射日光当たってる時間が長いんで白くなりやすいんですよ。白くなるのがスピードが早いって言ったらいいんですかね。そうしますと、この早期白熟化、こういったちっちゃい寒時に、こういったちっちゃい時ですね、こういったちっちゃい時に直射日光をガンガン当たってしまうと、こういうような形で早期白熟化といって、皮の方がね、こういうような形になってしまって、ちょっとね、割れやすくなってくるんですよ。これが大きくなってくると、ピュってね、これからの時期気温差がついてくると割れてくるというような形で、ちょっと残念な結果になってしまうというような形なんですよね。本当であれば緑熟期がしっかりとあって、白熟期がしっかりとある、同じくらいの長さで、白熟期が来て、そして赤くなってくるっていうんですけども、緑熟期が極端に短くて、いきなりこういうような形で白くなってしまう。これはもう直射日光が、やっぱりガツンと当たってしまったというような形になるんですよね。そうすると割れやすい実の形成ができてしまうというような形になります。なので、これを防ぐためにはどうしたらいいかということなんですけども、まずは、遮光といって、ハウスの上に、遮光シートをかけていただく、それからこの木ですね、木を樹勢を弱めないこと、これが一番大事です。そして葉っぱをしっかりと茂らせて、葉っぱで隠してあげる。この暑い夏の時期に葉っぱでしっかりと隠してあげて、直射日光を当たらないようにしてあげる。これが大事かなと思います。そうすることによって、この早期白熟っていうのをですね、防いであげるのが大事なんです。かといって光が当たらなすぎてもダメなんで、適当にやっぱりね、光が当たるような形で作っていかなきゃならないのが大事なんですけどね。私のこのトマトの栽培におきましては、これはちょっとね、今失敗しております。失敗っていうか、失敗させたって言った方がいいんですけども、軟弱徒長、軟弱徒長と言ってるんですけども、7月の晴れ間がない時期ですよね。そうすると軟弱徒長になってしまって、葉っぱの方とかが茂らない状態に陥ってくるんですよ。どうしても最初の方ですよね、3段目くらいまでで水の影響が非常に受けたハウスなんですよね。そうしますと、この下の方の木はですね、すごく元気がいいんです。ですが上に来るにつれて、やっぱりですね、スタミナがなくなってくるんですよね。というのはやはり根っこの形成ですね、根域層って言うんですけども、浅い根になってしまってるんですよ。早期に、3段目くらいまでの間でさっさとこう水をかけてしまったりとか、水の影響があると、そこで根が広がってしまって、深いところまで根がつかないというような形になります。そうしますと5、6、7段目ときた時に、やはりですね、下の方にある水とか栄養ですよね、下の方に栄養とか水の方は降りていきますんで、そっちの方に降りた栄養というのを吸えなくなってきます。そうすると木の方の成長もやはりですね、細くなってくるんですね。吸えなくなってくるんで、根域層っていうのが広がりにくくなって、下の方まで根っこが吸えてない状態、そういうような状況に陥ってきます。なので、後半スタミナが落ちてくる。そうするとやっぱり葉っぱがやっぱり茂らない形になるんで、早期白熟期っていうのをね、促してしまうというような形で劣化が起きやすくなってくるんですね。なのでつぼみの時期と、こういったちっちゃい時期にもう劣化するかどうかっていうのは決まってしまうというような形です。あと、こういうような形で、コルク層というのができますと、着色直前で割れてしまう、そういうような状況が陥ってしまうというような形になりますね。非常にですね、これはですね、今の時期にちゃんとやっておかないと後々困りますよっていうのがね、この劣化の原因なんですけどもね。はい、それからですね、水分吸収過剰ですね、なんか変だな、水分吸収過剰ですね、これについてお話しします。これはですね、9月やっぱり下旬ぐらいですかね、下旬くらいになってきますと、
どうしてもですね、夏の暑さに、ほどトマトの方は水分は必要としない。この下に、水がある。そうすると吸ってしまう。そうするとトマトの方が過剰に吸収してしまって割れてしまうというような形になります。これをどうするかということなんですけども、まず追肥なんですけども、これは、最終段階ですね。と言ったらそうだな、7段目で終わる人は7段目の花、8段目で終わる人は8段目の花、これにトマトトーンをつけた時、ですね、それが最終的な追肥の最後になります。これ以降は、水のみでやっていくんですけども、その水の灌水量も徐々に減らしていく。私は8月下旬、今8月19日なので、9月に入りましたら、灌水量今までよりも 50% ぐらい減らすかな。3日出たところを6日にするとか、それくらいの形にしていきます。そうして緩やかにトマトの方を狙させていって、吸収させていくって形ですね。で、追肥の方も、やるような形で、土の方にちょっと多めに追肥をしていただく。そういうような形で、あとは水のみでね、コントロールしていくというような形を意識するような、そういった栽培方法に変わっていきますね。そして水分吸収過剰による割れなんですけども、これは今度気温差がねつきすぎるとなってきます。要は日中が暑い、でも夜っていうか朝方とかね、がっちり冷えてくるんですよ。今度一気に14度以下とかになってくるんで、トマトが14度以下に、なってきますと、水分吸収過剰しすぎるとここがこうピピピピってね割れてくるというような状況が起きてきます。そうするともうハウスの中は保温ですね。保温、日中はしっかりと窓の方ですね、サイドネット、サイドカーテンをしっかりと開けておいて、夜はそのカーテンを閉めておいて保温する。そのような形で、昼夜の気温差をなるべく少なくしてあげる。そういうような形になってきます。今までは、水分をですねしっかりと吸って水分を蒸散させる、そういったことでトマトの方は成長してきたんですけども、寒くなってきますとそういうことと今度は反対のことをやっていかなきゃいけないですね。割れないようにするために、それがまあ大事かなというような形ですね。9月の下旬以降は今度はしっかりと保温していただく。水分吸収過剰に対しましては灌水量を控えていただいて、今までの半分とかそれ以下でもいいかも分かりませんね。まあそれはちょっとトマトのね状況によるんですけども、はっきり言ってまあ気温ですよね。これがやっぱり15、6度切ってくるくらい、14度以下になると本当に割れやすくなってくるんで、それがだいたい9月の下旬くらいから始まってきます。そういった形で、ちょっとね灌水量を控えていただくことと同時に、ハウスの中ですね保温していただく、これが割れないようにするために必要かなというような形ですね。もちろん早期白熟もそうですし、コルク化のコルク層の形成された実を作らないことはもちろんなんですけども、ちゃんとしたこうやってね実ができてるのを防ぐためにはですね、そういった形で9月の下旬ですね、気温差がかなりついてくるくらいっていうのは注意していかなきゃいけない感じですね。灌水量、それからこのハウスの中の保温ということですね、これを気をつけていただくということでやっていただきたいなと思っております。はい、ということでですね、今回はトマトの劣化についてお伝えしてきました。まずはしっかりと実の方を形成していただくために、昼夜の気温差をしっかりとつけていただきたいなというのがやっぱあります。気温がね、高い状態を維持したまま最低気温が下がらない状態、これはですね非常にこうやっぱトマトにとっては軟弱徒長しやすいと、そういったことになりますとつぼみがちっちゃくなりつつあります。そのつぼみに、実がつきますと、やはりコルク層というのがですね形成されてしまって、そこから割れやすいというようなことになります。それから早期白熟期による割れということもお伝えしましたが、こちらに関しましては直射日光を実に当てないということが一番大事かなと思います。かといって当てなさすぎるでも今度ゼリー質というのができませんので、適度に葉っぱの方を実の方で守っていただく。本当に高温が続くとですね、実っこの方が白熟しやすくなってきます。そこだけ気をつけていただいて、木の方の樹勢を保ったまま、葉っぱの方をですねしっかりと形成していただく。で、あまりにも多いんであればちょっとすいていただくとかね、そういうような形でやっていただきたいなと思います。そして水分吸収過剰ですね、これにつきましては、9月下旬以降こうしっかりとですね、保温をハウスの中していただいて、気温差をあまりつけないような、そういうような形でやってほしいかなと思います。で、日中ではしっかりと窓の方を開けてですね、換気の方をしていただく。今私ねこうやって開けてますけども、これも9月の下旬になったらだいぶこう上げ下げするような形で管理していくような形になりますね。まあ、同時にちゃんとねやっていかないと、9月からっていうのはやっぱりカビが繁殖しやすくなってきます。なので、日中はしっかりとね管理を、換気で、管理していただくというような形ですね。そこを意識していただいてやっていただきたいなと思います。
まあこれ夏秋トマトね、特有かなと思います。もうちょっと早いね6月7月ぐらいで取り終わる人は雨によるね、冠水っていうか雨による割れですよね。そちらの方が気になるかと思いますんで、そちらの方に関しましては3段目以降は徐々にですね水の方を、まあ雨待たずに路地でやるんであればしっかりとですね自分の方で水の管理をしていただく。そして雨降ってもいきなりこう割れないような形でですね、水に慣らさせておいて管理していただくっていうのが一番いいかなとは思います。今回は、このような形で、劣化についてお伝えしてきました。いかがだったでしょうか。ちょっとね早口になりましたというのも今回これもテイク5、6、これもまだ落ちてます何回かなので非常に暑い時に撮ってますんでちょっとね GoPro の方も頑張っちゃってるって感じなんですけどもね、まあ、分かりづらかったらコメントでいただければ私もねお答えしますんで、何かありましたら一つねコメントいただければ私もお答えしていきたいなと思いますんで、一つよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。本当にいつもご視聴くださいましてありがとうございます。そして岩本ファーム TV を始めてご覧の方、はじめまして。この形で私はトマト、それからあちらに見えます長ネギですね、長ネギの栽培も行っております。こちらに関しましてね、情報を共有して栽培方法であったり病気とかね、いろいろこう皆様方の方にお伝えして、まあ分かりやすくね、なるべく解説して美味しい野菜をみんなで作っていきたいなと思っておりますんで、一つよろしければですねチャンネル登録していただいて一緒に野菜作っていきましょう。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。またね。バイバイ。ありがとうございました。